Thank you, thank you. ありがとうございます。楽しんでるかい？ちょっと秋っぽいでしょ、ね、なんか、うん、しっとりな、うん、どうこういう感じ、仕事帰りの人も多いよね。平日だもんね。スーツの方多いもんね。3連休明け、あ、え、今日火曜日か。頑張ったな、みんな。そうだよね。何の日か知ってる？月曜日何の日だったか知ってる？秋分の日。秋分か、秋分の日。当たり。いや、飲んでますよ。いいよ、飲んでいいね。秋ですよ。さあさあ、なんかね、うん、みんな最近どう？私生活。誰に聞いてんの？この人数に聞いてんの？一斉にやってる？お利口な感じにやってんの？はい。あ、ほんと。なんかさ、そうだよね。頑張ろうね、一緒にね。私もなんかさ、頑張ろうって思わなきゃ頑張れないのよ、最近。なんで？なんかさ、やる気ないの？夏にやりすぎて。なんかご飯とかもさ、食べなきゃって思ってんの、食欲なきだよ。食べなきゃ？食べなきゃって思うの、ご飯とかさ。それ普通に起きなきゃとか朝、仕事行かなきゃとか、まあ行っちゃえば楽しんだけど、まあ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 、そう。だからなんか頑張ろうね、みんな一緒にね。はい。そういう時期もあるよね。どうなの、みんな秋どんな感じ？みんな秋、うん、なんかもうちょっと寒くなってもいいかなって思ってる。うん、分かる。賛成。長袖一枚でちょうどいいぐらいがいい。うん、確かに暑くなったり寒くなったりするからさ、ちょっと心追いつかないよね。でも 秋ってさ、うん、模様替えとかしたくなんない？はぁ、すごいなんか可愛いこと言うやん。ごめん、秋になると模様替えすんの？したくなら、なんかハロウィンのかぼちゃとか飾るん。あ、可愛い。でもちょっとちっちゃい置物とか買うてん。わかる、それはちょっとわかる。そう、へぇ、せなちゃんには多分わからんと思う。わからんわ。だってお部屋に花とか飾る税でしょ。飾る税ってない。飾る税、ここなんかさ、お花見にね、春とか行くのよ、5人で。お花畑見るじゃん。あー、かわいいとか言ってマミちゃん写真撮りに行くじゃん、うん、これ見てかわいいって思う。いや、ちょっと持ってもいい。でも、セナちゃんの言い分としてはかわいいって思ってるんだけど、口から出ないんだよね。え、違う、かわいいとは思わない。思ってないの？綺麗だなとかそういうことでしょ。お花は綺麗なのはわかるけど、かわいいはちょっといまいちよくわかんないらしいよ。でも女子って何でも可愛いって言うじゃん、丸いもの見ると。タピオカ見て可愛いって言うんだから。そうタピオカ可愛いと思わない？可愛いって言う？言ってない。タピオカは美味しい。タピオカは可愛いんだけど、タピオカって言ってるの可愛い。タピオカ飲んでる私可愛いだから、女子。違う、もう社会人よ、高校生ちゃう。タピオカはでも美味しいよね。ダメだよ、そう、なんかねじ曲がっちゃダメ。確かになんか可愛いものをシンプルに可愛いって言いたい。ストレートに生きていこう、そう、みんなで。そう、ね、何年経ってもさ、それ大事よ。いくつになっても可愛く言おうよ。何の話してたっけ？もう何だっけ？秋だねって話。あ、そうか、秋だね、秋だねって話。何の話だっけ？まあでも秋だから何でもできるんじゃない、ね、なんか丸々の秋ってなんかいっぱいあるじゃん。いろんな秋あるからね。多分ね、過ごしやすい季節だからさ、うん、一瞬だもんね、秋ってね、うん、一瞬で寒なるからね、うん、みんな気をつけようね、うん、気をつけよう、うん、気をつけようね。風とかね。なんか春ってさよならの季節って言うじゃん、うん、でもなんか私か、そうそう、でも個人的には秋もそういう感じの季節なんじゃないかなって。私はね。そうなの？なんか秋ってさよならのイメージあるんだよ。ある？私切ない曲多くない？秋とかって。あ、確かに。そうか、うん、なんかね、次の曲は、うん、秋の曲ではないよね。でもなんかイメージできちゃうんだよね、なんか色味がね、うん、秋、多分オレンジって書いてあるからじゃないかな。オレンジの人が言うてるわ。そう、オレンジの人が。そういうことじゃないのよ。でもタイトルに書いてある、ね、まあ、定期公演ですけど、ね、やっぱ秋葉原は座りですし、うん、たまには横一列で踊らず歌う曲があってもいいんじゃないでしょうか、うん、うね、心の準備できてる？ごめんね、なんかグダグダな MC で。なんか商店街とかを歩きたくなるような、あ、確かに、曲です。